黄金伝説って最初の頃さ、ココリコがさ、中国だか台湾だか行ってなんか修行とかしてた気がするんだけど、黄ラーメンとか金伝修行説。ね、黄金伝説、あ、違うかったっけ。あ、俺ね、スペックもいいんだけど、うるさもいいと思うよ。なんか序盤ワンチャン普通に殺せるし、後半もヘックスとか相手ミス間違えなければ強いし、中盤も調子乗らなければそのままスノーボールできるから、割とね、うるさウォーリアさんはね、最近熱いんじゃないかなと個人的には思ってる。ティンバーソーとかは技術がいるけど、うるさウォーリアは使って殴るだけだからな。好き、まあお手玉されると死ぬんだけどね。10 seconds remaining. 序盤でローシャン取れるし。5 seconds remaining. そのローションをうまく活かせないと意味ないからな。CG が強いわけじゃないからな。そこは弱いよね。やめろ何もや、考えスーないグでレン・ミ殴るラナだとけのか。人じゃん。ウルト押すと視界取れる魅力には勝てぬ。視界をうまく使えるかっていうとこだよ。スペックは育てば強いけどな。スペック何なくされたっけ？お、いなくなったぞ。誰があれなんだろうな、ディオなんやろうな。Your turn to pick. てい。ビフォービフォーのモグヌ。考えてみたらスペクもファームするだけの人だった。意見ヒーロー引いたな。ジャギロすればよかった。俺、徳を積むとか言ってたのにな。こんなことになってしまう。本当に悲しいです。うち悲しい。ビフォービーハダさん、なんか持ってなかったっけ？変わらないな、これなかなか。毒が二人出たせいでスップする味方いなくてカッディしたジャキロ楽しかったよ。キャリージャキルは強いからな。けどこういうとこでは絶対キャリーとして見てもらえないな。見てもらえないから。ルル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 ル
デザートテラインとかいうゴミまだあるんかこれ。ベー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 、なんかおかしい、時空さんがいるんだけど、こんなとこにたまにある。チュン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 、バンドルのままだ。ドリルストライク、何やこれ。おお、光るやつ。バンドルのままのやつ結構あるな。所詮採用、乱獲されて消えていく運命なのさ。ミハ帰ってこんぞこれ。いや、R から始まる君じゃないか。出たな。もう俺は野生のライディングに会いたくないから C を捨てた。あれ相手キャリーいないけど。野生？日本語ロープラだ。あー帰ってきちゃった。トイレ行ってきてよかった。マスターボールじゃないと捕まえれないぞムックン。日本語読めない。なんだったっけ。
ああ、今日頭働かない。言葉の今、意味を理解できない。国語1だから。あ、今日はもうダメだ。絶対マグナスとかやっちゃいけない日だわ。わかる？ずれてるな。ずれてるよな。ずれてるずれてる。こっちもずれてるもん。スキル外したらこれずれてた選手は。エンバースピリットか。これとこれがフレンドか。スナイパー。オフ取ったんだけど。なんなんこいつら。足早こいつ。ペルー。なんかね、フレンド3人ぐらいしか表示されないんだよね。ジャングル行こう。そうやな。スタッキー、大歌なんたらかんたらって出てこないんだよ。あ、出てきたわ。ゾロだ。インディア。ダルシムや。インド人やっぱバカだな。212ならいいっていう判断やな。なんなんこれ、帰ってくんのあいつ。見れないわ。なんなんここ C サーバーじゃないのに、なんでお前らそんな回線クソなん。ヒネラ何をしてんの、どうしてこうなった。あれ出てこないな、名前。こいつのフレンドにいるかな。 WASD。 あ、いないな。全部ソロか。いらねえや。小野立丹後です。じゃあこれでいくぞ。何しゃべってるのこいつ。帰ってこんやろこいつ、死んだんだよ。うわ、帰ってこなくていいわ。長そう、このゲーム。あんなやつやりたくねえわ。普通の英語かっこいい感動。もういいって。小野建て単語っていう名前のタレントいそう。赤すぎてビビる。やべ、やべ、やれって思ってるけど、もう5分待つ。俺がミスするんだよ。めっちゃ真面目に考えてる。おお、英語わかるぞ。うまい英語するやん、お前。絶対死ぬなよ。そうです、なんか見といて。これ上に捨てれないんだよな。下なら捨てるんだけどな。Okay, just get last hits. いい英語しとるわ。ガンじゃないから安心できる。でもわかるからこそイラつくこともあるけどな。もう見捨てまーす。やめとけって、死ぬぞ。オーボーイ、オーボーイ。オーボーイ、オーボーイ。帰ってくんだよ。もう5分経ったよ。そしたらセーフトゥーリーブになるからな。ならら、セーフトゥーリーブがいい。っていうか、相手もかなり待ってくれたからな。ほんまありがとうな。シールドタブレットに入れたアベマタブ、アベマ、アベマ TV がやたらうるせえんだけど。もうこれ死ぬやんけ俺。
死ねやんけこれ。もう無理やん。忘れてたわ俺あれ買わなあかんて。民度が高すぎ検診。これ買わなあかんやん。こんなレーン無理だったんや。なんぼやっても無理や思て。だって俺は死ななきゃいいから。経験値だけすごぜ。経験値も吸うことすら拒否したからな。ブロッキング失敗だったな。あーダルビッシュ。よっしゃー経験値だ。おらんくなるとあいつらはプルに行くから、そこの調子を見て3番取るしかねえ。これスタンドサイおのたて単語にかなうと思うことなかれって言って。うわ帰ってきた最悪や。ケンタ森やなこれ。いなくなった。もう帰ってくんだよ絶対帰ってくんだよ。あーけどあれやな、これ普通に進むかもな。マジていうかもうインド人だからな、あれインド人じゃないっけ。インド人だったっけ。いいや本当頭おかしい。なんか優しい世界だったぞ。大して怖いことも起きなかった。あ取れたし今。なんだなんだ。アメリカはレベルが低いっていう噂やからな。死んでんちゃうぞクソメガネ。ソロでソロのキルされてんちゃうぞクソメガネ。クソメガネクソメガネ。俺メガネしないから目見えないんだよな今日。けど始まる前から外行ってるから多分大丈夫だよな。これメガネしよう。これメガネしないと死ぬわ。ワード買ってきたかったな。どれのかった。ワンチャン連れて帰るぞっていう恐怖をあいつらに植え付けなきゃいけないかもしれない。なんか頑張れスナイパー。俺はお前の仲間で応援してるよ。俺が死ぬやん。なんやねんこれクソゲーやんけ。スナイパー応援してたら俺が死んだわ。ワード買えばよかった。狙ってやがんな。あれディオだったっけ。違うよ。死ねるマジで死ねる。セーフティーリーブなるかな。ならないくさいよなこれ。なんくせえな。セーフティーリーブのぞ。やったぜ Too easy GG。 二度とあんなやつとゲームしたくない。戦隊なくてもヘネルレインからの解放やったぜ。いや剣隊なかったら大丈夫だと思うけど、俺は勝ちに行くけどなこういうゲームで。6大会全てのゲーム勝ちに行く男やから。ステーゲーなどない。あシャドバー投げました。あれはクソゲーだった。キャリーとイニシエーターが残ってるお互い。金がめっちゃ入ったんだけど、すごい勢いでお金が増える。金がやべえ。安全になったトップでファームしよう。こういうゲームが一番楽しいよね。7個持ってるんやけどピックさしてねえし。やべえ俺がすごく強くなるしかない。俺がすごく強くなるしかない。
殴り殺せるようになるしかないな。飛んでる飛んでる。スペクならこんなことには。 DG 対策あんま感じてたわ。いや、キャリーいなくなったぞ。俺の勝ちやな、これ。これはいけるぞ。男と男の対マン勝負。 STR 対決始まった。足早い、足早い、こいつ。Your bottom tower is under attack. You had your chance. It's not yet time. TP しちゃった泉。タイマン勝負、それぞれ別レインでファーム。どけや。あいつなんか狙ってたな。くせえ野郎だよ。間違った。その単語で何ショートしてたんやつ。めっちゃ金増えるんやけど。見出す買えばよかった。いや、見出す買ってもな。早く RP 覚えたい。今場みたいになってる。絶対に勝ち抵抗の戦い、負けられない。マナグズ欲しい。マナグズいったわ。これもうお金が増えなくなってしまったな。辛いな。アドネス買おうかな。でもアドネス自体がもう弱いからな、デンディが勝ってた頃に比べて。なんなんですかこれは。大事な熱い戦いじゃん。チンカー戻ってきた。ほんまや。おい、資金差で不利になるぞこれ。援軍だ。あれ、邪魔なんだけど、来ないでほしいです。どこ行ったん、エイブザタイタン。帰った。泉で放置してる。まず下手くそやぞ。俺はどんな戦いでも手を抜かない、全力で戦います。何買った強いんこのヒーロー。これやろな。2回攻撃強いやろ。その後タラスクとか買えばもう怖いもんなしやろ。下手くそタイタン、ジャキロのままなら普通に勝ってた気もする。やはーん。強い。あいつ強かったんやけど。めっちゃ痛かった。何あれ、何持ってるん。おっかねー。グレードベル買おうかな。俺まだ何も持ってねえからな。持たざるものやからな俺は。なんかモリッと減った。言ってやあいつ。ゴースト当てるとアトクアップじゃなかったっけ。木の中にもアクとか隠しといたら一番で殺せない。ダゴン。俺の目的はこれだけや。タワーマネーが俺に大量に入るんだよ。こいつ自前でクリーム持ってるからこんなん買う必要なかったな。そういう問題じゃないんだよ。ひひ
デイダラスだったやっぱり。やっぱりね。そんなことだと。なんであいつ抜けへんねん。笑。これがドタ界で一番熱い戦いだからな。勝った負けたの後にミッドワンワンやるんじゃないんです。こういうゲームでね、偶然前田三つなんたら方式やからこれ。バキでやってたやろ死刑周辺で。前田三つ用方式だったっけ。野村社長がそれそんな感じのやつで。偶然出会い、そして戦うんだよ。これも大丈夫ですか。ダラスクとブレードメール買えば済む話な気もするけどな。ダイダロボッチラガー欲しいな。マグは空道使いそう。試合終わるぞ。空将空道2回殴るんやったこいつ。2回クリーブやぞ。2回クリーブ。ダガーいるわ。ダガーダガーしかしやろう。イエーイ斧2つあるんやけど。おうのー今のはギャグではありません。はい、あいつどっか行ったぞ。しゃあ7増えたで。純粋に STR 伸ばしたら強くなれるやろ。タワー割った時のお金がやばすぎる。これD D 人でも倒せるぞ。はい勝ち。はい勝ち。お金差をねつけていく。これ大事だから。何のゲームでも言えるんだけど、お金差をつけて勝つ。早く煽らないと。煽らないよ。俺は真摯のゲームやってるから。真摯のゲームだよ。帰ったと見せかけて、殺す能力ないんだよなこのヒーロー。意地でも毒しないから悲しい未来しか見えない。いかーん。いってー。いってー。クリット強すぎる。これブレードメールやな。いやけど眠らせてから終わるからだよってことだから。パンチがいて、あいつバトルギューリー買う気やぞ。ブレードメール買うべきかな。ちょお前ら集合や。いけ。少しでもファームしてこい。あ、3番にすればよかった。あ、いけるいける。意外といける。こいつタンクにして。あいつ、くっそうせえからいけるやろ。ただのアッツやんけ。寝ちゃった。バンバンバン。私もクリット持ってるんです。グッドゲーム、ウェルプレイド。早く抜けろや。そんなね、言葉に騙されないから。信じられるのは行動のみだから。ずっと嘘ついてくるやついっぱい見てきたから。
Your top tower is under attack. 勝つために何をしなきゃいけないかっていうのは分かってない。俺は知っている。手を抜かないこと、やれることすべてやる。こういうゲームこそね、ドタのね本質が隠れてるから。妥協しない。俺を苦しめたあのスタックたちも倒す。こいつエコ強ない？キャリーとして生きて、あ、いなくなったぞあいつら。諦めたか。どういったんあいつ。もう諦めたんかな、ほんまに。俺の強さに恐れを増して次タラスク買おうと。ドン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 。あいつどこ行ったんマジで。ただで勝たすの嫌だから落ちないだけかな。そのパターンあるな。俺と一緒でクソどうでもいい意地の張り合いしてるっぽくない？そうやな。それでも俺は頑張ります。意地の張り合いじゃなければ何なのか。男の熱い勝負だったのに、しょうもないことになってしまったやん。ある意地なくなったら、おいおい、あいつ危ねえ。危ねえ危ねえ。あいつ諦めてねえぞ。ここでね、死に戻ってる方が早いんだけど、それするとバレちゃうから、それはしない。のっそのっそ。必要になったぞ。綿密な対策を練ってきている。あいつどこ行ったん。いた。諦めてない。トリフリしか持ってないし HP そんなねえぞ。やれるな。帰ってってな。ワードいた。栄光すればよかった。諦めたやろ。さすがに諦めたやろ。4はさすがに諦めたやろ。格の違い見せつけてしまったわ。いけると見せかけて、いや、いけるノーフューチャーですよという無慈悲の一撃。無慈悲だけにガハハ。バトリヒューリーいらねえ。バトリヒューリーとかいうゴミいらねえ。ワイワックしてる。でっていう RP ないと俺も勝てない可能性あるかな。俺も甘えない、お前も甘えない。そういうこと。最終決戦。それ打って悪作ろう。俺の勝ち。聖剣はどこ。聖剣などいらぬ。あ、やった、勝った。心折る戦い。 GGL プレイド。しゃ、やっぱエルダータイタンなんか取るから負けるんだよ。今日のドタ1戦目。紳士は挨拶を忘れない。最大トーナメント編集量4バッシャースモール4キル4です。やったぜ。マジこいつやべえからな。何がやべえってさ、これがやべえよ。最小トーナメントだが、これがやべえよ。